はい、こんにちは、レトスの小野です。今回なんですけれども、債権譲渡の基本について、また、債権譲渡禁止特約をつけた場合の、基本についてお話しさせていただきます。ちょっと細かい内容まではお伝えはしないんですけれども、基本的な、概要と、なんでそうなったのかというところですね、理解の部分も、多少踏まえて解説させていただきます。で、まず債権譲渡ってどんなものかというと、例えば A さんが B さんにお金を貸しました。お金貸したということは A さんは後で B さんからお金を返してもらう権利を持ちますよね。これ債権って言います。具体的にはお金を貸したので貸金債権ですね。貸付金債権、どちらでもいいです。 A さんは B さんに対して債権を持ちます。で、A さんが債権者で B が債務者なんですけども、この債権を A さんが C さんに譲渡する、譲渡っていうのはもうイメージとしては売却する、売るって考えていただくと分かりやすいと思います。贈与するっていうこともねありえるんですけれども、これね、この債権例えば100万円貸したのであれば100万円を取り立てる権利がありますので、これをね C さんに無料でプレゼントするってなったら、A さんとしてはね、100万円損するみたいな感じになりますので、あまり贈与はないんですけれども、譲渡って言われたら、もう売却したと考えていただくのが分かりやすいと思います。これが債権譲渡と呼ばれるものですね。で、これ債権譲渡するとどうなるかというと、C さんが B さんに対して、この権利を持つわけなので、C さんは B さんから、100万円、A さんがね貸したお金を取り立てる権利を持ちます。だから B さんは C さんに対して A さんから借りた100万円を C さんに返すと、いった流れになるんですね。これが債権譲渡です。で、呼び方なんですけども、譲渡した A さん、債権を渡した方ですね、渡した方っていうのは譲り渡し人って言います。譲り渡し人、譲渡人でもいいかなと思うんですけども、呼び方について質問されることはありませんので、譲り渡し人とか譲渡人って言うんだと。で、C さんは譲り受けた側なので、譲り受け人と呼びます。譲受人っていう方もいるけれども、譲り受け人が、一般的かなと思います。これも呼び方についてはそれほど気にする必要はないでしょう。で、ここでなんですけれども、A、B 間でこの債権を譲渡しないでくださいというふうな、譲渡制限特約、具体的には譲渡禁止の特約、こういったことをつける場合って意外と多いんですね。ここの間でここの債権、 A さんの債権をもう譲り渡さないでくださいと、いわゆる禁止する特約をつける場合がよくあります。で、禁止特約をつけたのであればこれ譲渡しちゃダメでしょって思うじゃないですか。で、実際昔の民法はそうだったんです。譲渡禁止特約つけると原則これ渡すことできなかったんですね。で、その背景って何かというと、これもし C さんが悪い人だったりするともう過酷な取り立てをするんですよね、 B さんに対して。だからそういうことが起こるとこれ B さんかわいそうだということから、原則債権譲渡は無効だったんですけれども、法改正があってこれがですね有効になったんですよ。つまりこれ禁止特約つけていたとしても、これ債権譲渡これできちゃうんですね、原則。原則できるんですよ。で、これなんでこのように変わったかと、疑問に思われる方、多いと思うんですね。で、これ二つ理由があるかなと思うんですけども、まず一つ目が、こういったね、過酷な取り立てって、いろんな法律で、縛られてるんですよね。できなくなってきてるんですよ。それが一つ目。二つ目が、この債権譲渡をする場合なんですけども、これ、なんでこれ債権譲渡するかっていうと、A さんの資金調達をするために、これ債権譲渡する場合が非常に多いんですね。つまり貸したはいいけども、これ返ってこないと。で、一時的にこれお金が必要になった、現金が必要になったといった時に、こう債権はあるけれども、現金ないから、この債権を現金化するために、売っちゃうと。で、お金をもらうと。100万円の債権だから、100万円もらえるかどうかは分からないですよ。もしかしたら80万円かもしれないんですけども、取り急ぎお金が必要といった時に、この換金化するためによく使われているんですね。実際の実務的には。こういった背景を踏まえると、債権譲渡の禁止特約っていうのはもう一般的につけられるもんなんだけれども、そういったことを踏まえたら、
あの原則有効にしてもいいだろうと、まあ、過酷な取り立てもねもう少なくなってきているしということから原則有効になったと、まあ、いうことなんですね。ただし例外もあります。例外どんな場合かというと C さんつまり譲り受け人がこの譲渡禁止特約これについて知っていたりとかもしくは知らなかったとしても重過失、まあ、重い落ち度があったといった場合ですね、まあ、いずれかに該当する場合っていうのはどうなるかっていうと B さんは C さんから請求されたとしてもこれは履行拒絶できます。つまり弁済しなくてもいいですよって話なんです。 B さんは C さんに対して弁済の拒絶ができると履行を拒絶することができるんだよ。これがポイントになってきます。譲渡が無効となるわけではないんですね。譲渡無効となるんじゃなくてあくまでも B さんはこの履行を債務の履行を拒絶できるんだ、まあ、履行っていうのは弁済と同じと考えていただいていいです。借りたお金であれば弁済は返済ですよね。返済しなくてもいいですよっていうことですね。これ裏を返すとどういうことかというとこれの逆ですね。悪意もしくは重過失の逆っていうのは C さんがこれ譲り受け人ですね善意かつ重過失じゃない無重過失の場合これが逆ですよ。つまりこれに当てはまらない場合 C さんが、この譲渡禁止特約について知らないかつ重過失もないそういった場合っていうのは B さんは C さんに弁済しなきゃいけません。つまり履行拒絶できないってことなんですね。ここをちょっとちゃんと頭に入れていただければと思います。これ基本事項なんですね。基本事項。まあ、さらに、ここはね、また奥深くいくと、まあ、さらにいろんな内容が出てくるんですけども、とりあえずはこれが基本事項なんですね。債権譲渡の基本と、あと譲渡禁止特約がついた場合の基本の話なので、ここはまず前提として頭に入れておくと、さらにもっと細かい部分を勉強していく中で、これを使って理解を深めていくことが可能なので、まずここを頭に入れていただければと思います。